皆さんこんにちは。ヌビレットと FPS の関係を調べてきました。30fps だけヒット数が少なくなるというのは間違いです。60fps、PS5 においても処理落ちで7ヒットになったりします。ですので、60fps は確実に8ヒットするわけではありません。一応8ヒット確認用。そして注目の 30fps ですが、一応加速だけして殴るまでそのまま。ということで、30fps の銃撃。1、2、3、4、5、6、7、8。ということで、30fps でも8ヒットは可能です。一応検証した感想としては、なんか攻撃がすり抜けやすい気がした。確かに 60fps よりは7ヒットにはなりやすいけど、正直次よりはだいぶマシな部類。一応半分以上すり抜けるとかならやばいけど、そんなにすり抜けない。PS4 については、単純に処理落ちとかしてればわからない。結局処理さえできれば8ヒットはそれなりにしてます。まあ、そんなことよりこれがやばいよね。PC のマウスくるくる。一応ジャイロ操作でもできないことはなさそうですが、マウスはマウスの物理的な設定で感度が変えられるので、マウスが一番強そうだよね。ということで、各デバイス間のお話でした。